はい、こんにちは、新町 TV へようこそ。今回は商品紹介です。今回も給湯車さんから商品提供いただきました、ゲーミングキーボードのご紹介になります。それでは開封していきたいと思います。物は Amazon の箱にこれが入っておりました。緩衝材、内容物はこちら、キーボードを清掃の時等に抜くものですね。それと取扱説明書、ちゃんと日本語の説明書もあります。接続は USB になります。で、こちらはもう直付けなので断線に注意って形ですかね。キーボードこちらになりますね。サイズはですね、こちら Xperia Z3 と比べてこんな感じですね。で、私が通常使ってるソニーのワイヤレスキーボードに比べてもやっぱりアームレスがついてますんで、まあ、ちょっとしっかりしたタイプになります。ちょっと場所取りますね。はい、実際にパソコンにつなげてみます。それでは実際にパソコンにつなげてみます。これで起動状態ですね。なかなかかっこいいです。はい、で、英語配列のキーボードですので、この辺が日本のものとは違います。で、日本語入力するにはアルトの一番ここの左の上、チルダ、これで日本語入力が可能になります。これはちょっと覚えておいた方がいいと思いますね。あとは、まあ、エンターがちょっとちっちゃいですよね。これがエンター。あとはまあこちらにテンキーもついてますし、ファンクションキー若干の位置違いますけど、慣れれば問題ないと思います。そういった感じの音は結構このカチカチ感が2人以上で仕事してるとうるさいかもしれないですね。ただ個人的に私はなかなかいいなと思います。あとですね、特筆するべきことは、あと防水機能ですね。ジュースこぼしても大丈夫っていうもの。あと、もうこの光るのがかっこいいですよね。これはカスタマイズできます。で、リメインにですねゴムがついておりまして、4箇所滑らないようになってます。安定して使えますね。重量自体はそうですね、普通のキーボードと同じだと思います。そんなに重くはないですね。接続は本当にもう差し込むだけですね。はい、それで、まあ、認識しますので、機能的なものにつきましては他の方がいっぱい説明されてますんで、動画らしくこの発光パターンを何種類か見ていきたいと思います。それでは動画の方どうぞ。
い、いかがでしたでしょうか。本日のキーボード、ゲーミングキーボード、ですね、ゲームしない方でも十分このインテリア系にいいんじゃないかと思います、はい、お値段の方も6800円で非常に安くなっております。まあ今発行バナーを見ていただいて分かったと思います。本当に綺麗ですね。本当に綺麗です。ぜひこの機会にご検討されてはいかがでしょうか。こちらの方、商品の方はリンクを貼っておきますので、そちらをご参照ください。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。本日はどうもありがとうございました。さようなら。